生日プレゼントじゃなくて自分のおもちゃ？またおもちゃ？あんたもう立派な大人だろ。信じられない。プラスチックのおもちゃみんな溶かして、それでギロチン作って首ちょん切ってやるから、最低。あための、 あの資料を買ってこないと。大丈夫、アストロノフスバージョンじゃないか。すげえ。中国の方にたくさん。はい。どこやった？今夜隠しておいて迷いかな。